皆さん、こんにちは。日本語講師のゆりです。この5分ジャパニーズリスニングプラクティスでは、日本語の意味や文化だけでなく、なぜ日本人はそう考えるのかという背景にある考え方も一緒にお話ししていく、そんなポッドキャストのコーナーでございます。昨日は個性よりも和を大切にするという日本の価値観についてちょっとお話をしました。今日はその価値観が一番強く現れる場面ですね。仕事を辞めるということについて話をしようと思います。この本のタイトルについにたどり着きました。仕事の辞め方というね、タイトル。はい。なぜ日本では辞めることがただの転職ではなく、組織の裏切りのように受け取られるのかっていうところでございます。まず皆さんにイメージしてほしいことがあります。日本では仕事を辞めることがたかが転職ではなくて、命を懸けた決断のように語られるっていうことがとても多いんですよね。この本でもそうでした。ここには昨日のワードですね、和を重んじる空気が深く関わってきています。日本の職場っていうのは残った人たちがその一つの和っていうのを、会社にある和ですね。それを守るために自分の時間であったり個性っていうのを後回しにして働くことがよくあるんですよね。まさに歯車のように働くという表現がぴったりですね。そんな中で誰かが和から抜けると、それってこの和にはもう価値がないって言われているように残った人には感じられてしまうんですよね。そう見えてしまうんですよ。つまり自分たちが日々努力している、いろんなものを犠牲にして努力しているのに、それを踏みにじられたっていうふうに感じてしまうんですよね。そうなんじゃないかなって私は見ていてすごく思うんですよ。で、なので辞める人が裏切った人のように思われてしまうことが多いんですよね。日本で働いてて辞める経験した方いらっしゃると思うんですが、そういう時なんだかちょっと冷たい雰囲気流れませんか？職場によると思うんですけどね。結構そういう職場が多いんですよね。今日のキーワードは裏切り者ですね。裏切り者っていうのは約束や期待に反する行動をした人のことを言いますね。今回のこの話の中ではみんなが守っているルールから外れた人というニュアンスがあります。で、あともう一つ、迷惑をかけるっていうのは相手に手間とか負担とかを与えることですよね。日本では昔から人に迷惑をかけてはいけませんっていうふうに、教わるので、この教えはとても強いです。仕事を辞めると残った同僚の仕事量って増えますよね。当たり前ですけど。だから辞めるイコール迷惑をかけるというふうになってしまうわけですね。で、実際今日紹介している、ずっと紹介してるんですが、この本の著者、鈴木おさむさんですね。鈴木おさむさんも辞めるときに迷惑をかけそうな人に謝るってことと、あとお世話になった人、一人一人に感謝を伝えるっていう丁寧な行動をしているんですね。これはもうね、読んだとき、お詫びアンギャですよね。お詫びアンギャだなって。お詫びアンギャってわかりますかね？このアンギャっていうのは修行僧が各地を回ることなんですが、ここではその謝罪のために多くの人をすいませんって回ることですよね。そういう意味になるんですね。これこそまさに裏切り者って思われないための日本人的な努力じゃないですか？和を乱す行動はそれだけ重く受け止められるということですね。今日は日本で辞めるっていうのがなぜ裏切りに受け止められるのか見えるのかについてお話をしました。皆さんの国ではどうですか？仕事を辞めるときこういう裏切り者みたいなそういう雰囲気空気を感じる文化はありますか？次回はですね
よく話題になる有給休暇について今日話した視点から話をしたいと思っております。ではまた明日お会いしましょう。バイバイ。